Дуучин инхлэн аав мөшөө гэдэг Япон хүүхдийн дуу дуулнаа. За дуучин инхлэн доозо. Ora habano urani shito no tamako ojiki samara sora kara itaka imashita ohisama ga robotte atato ga nichijoubi no osu no tamako kara虫が生まれました。ちっぽけだった虫の中のブクブク卵から刺してゲッチラピーインコを一つ食べました。それでもまたまたお腹をペコペコカラビ梨を2つ食べました。それでもまたお腹をペコペコスラピあれすもも3つを食べました。それでもまたお腹をペコペコマクロピあれはこれは木曜日いちごマクロピいちごを2つ食べました。それでもまたお腹をペコペコそして金曜日オレンジを5つ食べました。なんでしょう。チョコレートケーキとアイスクリームケーキさらにペロかきショコラパイソーセージカップケーキそれからそういうことでまもなく青虫はさなぎになって何日も眠りました。泣きました。ジョイの人はまた日曜日お腹の相撲にしっかり良くなりました。とてもおいしい葉っぱでした。お腹の相撲のしっかり良くなりました。もう虫は腹ペコちゃんなくなりました。ちっぽけだった虫はこんなに大きくおとつに青虫はさなみになって何日も眠りました。それからさらに何でも出てくるのです。きれいにしょう。雨ちょっとになりました。